チャオ、あっちゃんです。今日11月の10日、金曜日です。ね、明日ちょっとお弁当作らなあかんので、お弁当のおかずを買い出しにと、灯油買ったりとか、もうそろそろ灯油がいる季節なんでね、灯油買ったりとか、あと、まあ、いるものちょっとなんだかんだ仕入れに行きましょう。はい、ということでね、朝からね、もう車と肉だけで疲れるよ。まあ仕方ないけどね。はい、じゃあの近くはね、駐車場とかそんなのないのよ。ちょっと離れてんのよ。買い物行く前に疲れる。どうすんねんって感じだけどね。まあ今日もね、ちょっとね、いろいろ買おうかなと思うんだけど、まあ月末まで、あと10日余り。月末って給料日まで10日余りあるんで、あんまり無茶もできへん。食材を買って、一応、まあ、ガソリンは満タン入ってるから、ガソリンは今月入れる必要もないんでね。で、なんだ、いるもんいろいろちょっと、まあ、見繕って、買ってこないとねと思ってんねんけどもね。あんまりね、無茶もできへんので、何をしようかどうしようか、っていうところでね、まあ、お昼ね、帰って食べてもいいんだけど、まあ、またね、ラムの200円ぐらいのサンドイッチかなんかでもいいしな。200円って家で作っても買わない。まあ、家やったほうがただか、残り物で何か作れるか、あんま買わないしね。まあね、カードで支払えばなんとかなるし、イオン行ったらね、イオンのクレジット使えるからね。で、オークワ行ってもクレジット使えるし、ドンキも使える。ただラムーンとか、エバグリーン、いつも行ってるところがね、あのクレジットカード機械で現金だけやね。なんか現金、確かにね、値段的には安いよ。やっぱクレが使えるところはある程度、ね、1割2割、下手した3割高いところになる。お肉なんかめちゃくちゃ高いからね、やっぱりそういうところで買うと。でもエバーグリーン結構お肉もいいし、値段も安いからね、あそこで買ってもいいねんけど。だからね、今月もね、売り上げ出たは出たんやけど、やっぱ月末までちょっとね、まだセーブでいかんとね。先月頑張ったからね、今月末の給料はまあまああるんで、ちょっとね、貯金の方を切り崩してないからね、貯金の方を切り崩すとあかんので、最悪あかんな切り崩すって手もあんねんけどね、そこまでせんでも我慢しやいいぐらいとかやったら、切り崩したらね、生活の器を大きくしてしまうとね、戻すのなかなか大変やからね。まあ、これも多分ね、戒めやと思うね。ちょっと器を大きくしてきてるところあるから、多分ところをちょっと抑えなさいっていうね、神様からのお告げなのかなと。ちょっとね、器を小さくしようと。やっぱりね、量を食べるようになってきた。前はね、そんなに量食べへんかったからだけど、量が増えてきて、そこに、ね、ちょうど量を食べへんな時期にお金がなかったから、もう食材の産地とかよりも安い、できるだけ安く子供が満足するだけ食べさせればいいやと思ってやっててんけど、今はね、やっぱ満足しない。その量ではもうちょっと食べるようになって、それでもやっぱりね、コメント欄に書いてくれとる人らの思ったら、うちの子小食やな、やっぱり。小学生でおかわり3杯するとか言ってたけど、うち、多い時で2杯、3杯おかわりすることないしね。だからお米も30キロ買ったら何ヶ月持つ、3ヶ月4ヶ月持つかな。ちょっと今なくなんで、ね、ミルキークイーンね、いつも買ってる山吉さんが、調整米言って、白米にね、するときに石取りもしながら白米にすんねんね。米もなんだ、精米してくれんだけど、玄米ってほら畑から取ってきて、一応もみとかは取るけども、あらかたやから石とか混ざってんねんね。で、それを業務用の精米機でやると石とか全部取れんねんけども、
家庭用精米機で石取れへんねんね。要は、周りのぬかが取れるだけだから、だから石混ざってたら石ガリってやっちゃうねん。ご飯に石入ってたら嫌やねん。お父ちゃんもよう昔あってん、うち買ったもんね。神田君ガリってなったらもう食欲失せるって。確かにそうやねん。ガリって言った瞬間もう食べの嫌なのやんか。もうお米30キロ買って一口目にガリってなったら残りのねもう30キロ全部嫌になるから、と思ってて。でやけどもうその家庭用精米機用調整米って言って、玄米の石をもう一回と除去してくれてるっていうのはちょっと割高やね。1000円ぐらい。だからそれがいいねんね、やっぱり。でそれが今年の分売り切れてんのよ。ないから、で他のとこ見たらね、まあ、他の産地とか他の銘柄はあんねんで、でもミルキークイーンだけがないねん。だから、やっぱりミルキークイーン欲しいから、ね、なんていうの、違うところで探してん。でやっぱ福島のお米食べたいから、やっぱりね。あっちゃん福島に貢献できること何やって考えたらさ、ないのよね。やっぱりなかなか行けたらいいし、やめんけど行けへんし、ね、まあ、食べて復興で、だけどもやっぱりその結局なんか風評被害とかが多くて、あとでねちょっと声聞こえへんか、声張ろうか、ね、風評被害が多いから、やっぱりその食に関しては結構なんやかんや言うて手つけへん人がおったりするのよ。ふざけんなってあっちゃ思うねん。だから安全やっつって検査されて、安全やから、そういうのを表出てきとんでね、検査もされて、だから食べたらええやんかと思う気持ち、だから食べて安全だよっていうのを証明したいしね。であっちゃんが食べてね、おいしいから食べる、でおいしそうに食べるっていうか、あっちゃん食べて気になるから買ってみたって言ってくれる人がすっごい嬉しいね。だから昨日もコメント欄にね、あっちゃんのお米どこで買ってんのって書いてくれたから嬉しくってさ、夜中ちょうどね編集してお風呂入って出てきたらね2時前ぐらいだったかな、の時に気づいてお返事させてもらった。前の動画のとこリンク貼ってるよって、ここで山吉さんだよって、でも今玄米ないからねみたいな答えが添えてるけどもね。だから今ちょっとあっちゃんね、今新しい初めて買うところに注文したんね。でそこのお米がね、まあ、大丈夫、お米自体は大丈夫やねん、その検査してとかやんだけども、ただなんか評価見たら米粒がちょっと小さいとか書いてあったから、どうかなと思って。いつもあちゃん買ってるのは、福島のね中通り、でね、東北の人は多分分かると思うんだけども、こっちのね関西の方の人、関西というか関東とか東北から南側の人は多分分からへん、あんま分からへんかなと思うけど、大体なんていうの、県って何郡とか何市とかで分かれるけど、福島って縦に分かれて、地図で見て向かって右が海側を浜通りで、真ん中を中通り、左側を山通りじゃないよ、会津って言ってる。なんでか知らないけど会津だけ会津やねんけど、で呼ばれてるみたいな、みんなみたいっていうか呼ばれてるんだけどもね。でそのごめんなんかね、いつもみきちゃんのふるさとは郡山中通りやねんね。で中通りのでああれどこや、白川やったっけな、昨日白川なんとか道の奥一人旅に出てくる白川かな、違ったっけな、菅川やったかな、菅川やったかのお米屋さんやね、山屋さんって、そっから買ってんねんけども、今回そこ売り切れてて、で白米はあんねん、でも白米でもいいねんけど、せっかく精米機買ったからつきたて食べたいねんね、だから、そういうの調整米探してた。なら会津のお米であったんよね、だから会津も同じ福島県内やし、でもっと新潟寄りやからね、まあ言ってみたら新潟もいいお米が取れるっていうのは、寒暖差があったりとか冷えちゃう、冬ぎゅって冷え込んだりしていい水が湧いてくる、だから、新潟はお米も美味しいけども、お酒も美味しい、だから福島もそうやね、お米も
お酒も美味しい。で、会津のお酒って結構あるね。会津酒蔵いっぱいあって、で、ね、お酒も美味しいから、だからお米も期待できるとは思うんだけど、まあ食べてないからね、人にこう、いいよって、あのまだ紹介できへんかったから、それは書かへんかったんやけども、だから、そのお米をね、また買って届いたらレビューします。はい、まあレビューしても多分美味しいでしょう。ミルキークイーンやしね、間違いないとは思うね。で、他の都道府県にもミルキークイーンあんねん、もちろん。で、それも、あの最悪ね、ミルキークイーン手に入れんかったら、それも考えてんけども、でも、よく考えたら、福島復興の意味とか、米ってやっちゃん食べてるから、福島県産を食べたい。だから、ね、三陸の岩ガキ、ね、もうやっぱり風評被害で言われてるけど、三陸産の岩ガキ、めちゃくちゃ美味しいねんね。それを取り寄せて食べたかったけど、あれ三陸の岩ガキは夏やんね、確か7月とかやねんけど、ね、ちょっと今回ね気を逃してしもたんよなんかまたね三陸の岩ガキとか食べたいな。やっぱり食べることで復興をして いかんとね思ってんねんけどもね、うん、GPS を受け今日何を買うんよ。お肉とお米と、あ、お米じゃん。お米の話だった。お米こうで書いたからね。お米注文して。お肉と、ちょっとした食材。で、お野菜はもうね、スーパー森川に歩きかチャリで行ったらいいから、道の駅でもいいし、運動になるからね、いいと思うんだけど。まあ、お肉とかお魚とかメインになるもの。で、今日の夜を何するか。今日の夜何作ろうかな。安子行く、イオン行こう戻ってんけども、こっち行ってしもたらあかんや、道間違えたやん。はい、ってことで、食材を買うのに、今10時半。ジャスコで買おうかな。ジャスコで、いや、オーコアで買ってもいいけどな。久々にジャスコ行くかな。間違えたやん先のとこ曲がらんかったらイオンモール行かれへんからね。じゃあそこの近いじゃあそこでもいいか。近くのじゃあそこ、あれ？うちのカメラ切れちゃったよ、前向き。なんで？もしかしてメモリがいっぱいとか？いや、この前あれやん、フォーマットしたはずやん、ロボット押したはずやねん。意味わからん。もう
しかして電池が切れた？まあ今、あじゃあトーク動画で、うん、行きましょう。ここからまあね、続き取れてたそれでいいや。まあそんな感じでね、今日の予定をどうしようか悩んでるとかやね。伊賀の京丹さん、夏はねちょっとぬるなるやんか。冬場になってきたら炭酸持ってきてもね、こういうといてもそんなに上がったらならへんから、こんなとこ色塗られてる帰ろ、うん、混んでるね。混んでるよほどでもないけど。炭酸飲んだらゲップが出るわ。すっぴんに来て何も考えんと。すっぴんにピュッ出てきてしまうんだけど、まあいいわ。大人になるごとに人に頭下げられないのかな。子供ってここのさ、ここのね、桜井の校区の子供ってね、ま、もしこう車とか来て横断歩道で待って止まってあげるやんか、絶対に深々とお辞儀すんねん。あれ多分市の教育方針なんか知らんけどね、教育されてんと思うんだけど、うん、大人って止まったら平気でパッて渡ってしまうよね。こういうのってね、別に下からどうのこうのじゃないけども、性とかそんなんじゃないんだけど、気持ちいいよね、する方も。あーちゃんは、やっぱ待って、もっと手上げるとか、そうするんだけど、もう別に意識してとかじゃなく、無意識で、まあ、やんだけども、それだと当然やと思うんだけど、でもね、それやって、やったらね、
待ってくれとる人が気持ちいい気持ちにならへんかなと思うよね。なんかね、こうなんか車でも先どうぞって入れてあげても何もね、合図もさっとピッと入る人とかいてるやんか。その時あっちも別にあのカチッとも来たりするのはないねんけども、あ、余裕ない人なんやなって思ってしまうよね。実際余裕ないから、ね、でけ、まあ、挨拶できへん人ってそうやと思うね。世の中挨拶できへん人が多い、特に子供よりね、大人の方が挨拶できへん人が多いよね。なんでやろね、大人になることに成長していかなあかんはずやのに退化していっとるやんってあっちゃんいつも思うねんけど、と思います。あっちゃんはそう思うね。まあ、別にどうでもいいことやねんけどね、そんなことは。別にいいことやけども大事なことやって思うよね。別に礼儀正しくしろとかマナーよくしろとかそんなのはどうでもいいと思うんやけどね。そんなことよりも挨拶っていう基本ができへん人で、人としてどうよと思ってしまうわ。GPS を受信できません。明日は朝6時起き、頑張ってお弁当作ろう。高校行くやったら早なのかな。毎日早起きして弁当作らないな。入れにくいところが空いてるよ。そこ空いた。こっちに置こうと。ちょっと見てきます。